ちょっとこのクモさん邪魔なんで、かわいそうだけど移動します。ここよいしょ。はいはいはい、どっか向こうの方に移動してもらいましょう。邪魔だから、クモさんこっちに移動してもらいます。ごめんなさいね、こっちは獲物が来ないかもしれないです。この芽キャベツ取るのに指の力がすごい必要です。指が痛くなります。はい、今日はシチューを作っております。まず人参、玉ねぎ、鶏肉を煮て、だいぶ火が通りましたので、そこに芽キャベツ、畑で採れた芽キャベツです。はい、そしてブロッコリーもね。で、芽キャベツもブロッコリーもすぐ火が通るので、ここでルーを入れてしまいます。はい、今日使うルーは北海道シチュー、ね、北海道産の生乳が 100% ナチュラルチーズの美味しさ。まあ作り方はまあ適当でね。あ、じゃがいも入れるの忘れてた。じゃがいもは後回しで、すごいなんかルーのいい香り、チーズの香りがしますね。これはチーズ入りって書いてありました。無脂肪牛ですけど、ね、この牛乳を加えます。はい、ところでじゃがいも入れ忘れてたんです。すいません。だいぶ順番がめちゃくちゃになりましたけど、じゃがいも入れます。でもじゃがいもは意外と火が通りやすいんで、ね、タイミング遅くなってもまあ問題ないです。この鍋ちょっと小さめの鍋なんで混ぜにくいんですけど。とろみも結構ついてきたんで、あとはじゃがいもに火が通り次第完成です。味見、うん、簡単、感じはいい感じですね。お、うまい、うん、で今日はこのルーを使ったんですけどね、本当になんかコクがあって美味しいですね。クリームチーズの味かな。はい、シチュー出来上がりました。ってなんかいまいちですよね。鍋底がちょっと焦げてました。まあ焦げやすいんですよね、鍋の底は。またその焦げた部分が結構香ばしくて美味しいんです。
ではいただきます。この焦げの部分、チーズが焦げたような味ですね。美味しい。ちょっと具がかなり多いんで、シチューそのもの、がちょっと少なくなってますけど、少ないわけではないんですよね。具が多すぎです、ね、キャベツも入れてあります。クリームチーズ入りなのですごいコクがあります。これはうまい。ブロッコリーはなんかもう火を通しすぎて柔らかくなりすぎちゃってます。ちょっとキャベツ入れすぎですね。普通シチューにキャベツは入れないと思いますけど、まあいいですね。鶏の胸肉を使いました。結構低脂肪です。